こんにちはバエンデア解説です。まだ見せたい濃度があったので追加します。もうジオメトリ濃度の時代だよね。せっかく濃度覚えたのにお払い箱かい。はいもたもた。ところで無言でやると動画が早くできるね。これで作ったやつ全部見せたからやることないね。ジオメトリ濃度っていっぱいありすぎてどこにあるのかわかんないよね。英語で覚えたら日本語だとさっぱりわからない。なんか日本語にしたいんだよ人情ってやつだねわらわら。日本語にしないといけないという使命感があるのぜ。欧米ってなんで新しいの作れるの？追いかけるだけで大変だよあっちの方が解説書多いのかね。これスモツグ買い切りか。ネット接続の具合が悪くてさこれに会話を入れると時間かかるからもうアップしようぜ。それじゃこの辺でやめますか。ご視聴ありがとうございましたすいません次はチアンとしたいねー。さようならバイバイ。